皆さんは花子さんの噂を聞いたことがありますか？町外れの古い電話ボックスから電話をかけると花子さんという幽霊を呼び出せるという噂なのです。僕なんか花子さんに会っちゃったもんね。ひろし君は嘘をついた。花子さんに会わせて。謎の悪霊団。あれ花子さんに電話してみろよ。ひろし、電話番号知ってんでしょ。えい。ひろし君はデタラメに例の番号ばかりを回したのです。ひろし君たちの小学校へと向かったのだった。